上総港港にやってまいりました。タフなコンディションです。肘で合わせるようにという指示を受けて、釣りにやってきております。アジングロッド軽いやつ。人は誰もいませんね。最低3ヶ月かかると。去年先生には OK 取りました。外側は結構白波が立ってますよね。太さを折ってしまいましょうか。餌はなくなってますね。海岸の方に移動してみましょう。ブラクリで餌は切れないかと。新米粉の方がマシだったかもしれないね。